皆さんこんにちは。田舎でスローライフチャンネルです。現在は別荘はお休み期間に入っています。先週の動画でドローンで別荘&周辺を空撮してみたいと言っていましたが、暇な期間を利用して現在ドローンの勉強をしています。というのも、うちの別荘は広大な敷地面積があり、隣は果てしない森という環境にありますので、森の中をドローンで探検できないかとずっと思っていたのです。最初は許可も登録もいらない 100g 以下のおもちゃドローンでいろいろ機体を探していたのですが、去年安いプロジェクターで大失敗したのを思い出しまして、こんな感じの安いものを買ってはみたんですけど、全然結局使えず、でこれを見ると2日後にはもう買い直してるみたいなことがありましたので、今回は最初から攻めていきました。購入したドローンはこちら。この機体を選んだ理由としては、森の中を撮影することを考えているのと、ドローン初体験ってことで全方向センサーがついている機体DJI Mini 5 Pro を購入することにしました。はい、センサーがついているので、ど素人でもぶつかることがなく撮影可能ということです。林の中をどのくらいの精度で飛んでいくのかも、後々検証してみたいと思います。ただ、このドローンは機体登録や飛行許可申請というものをクリアしてやっと飛ばせるみたいなので、その辺は後日動画にまとめるとして、今回は届いたばかりの DJI Mini 5 Pro 開封から初期設定をしてみたいと思います。はい、それでは動画の方をご覧ください。
はい、最後はちょっとだけ飛ばしてみましたが、外を飛ばすにはめんどくさい登録関係が残っていますので、室内訓練を継続しながらそちらの方も後々やっていきたいと思っております。そんなドローン登録までの流れも配信していけたらと思っております。はい、それでは今回の動画は以上となります。今回もご視聴ありがとうございました。次回の田舎でスローライフチャンネルでお会いしましょう。バイバーイ。